げえ、浜松から来た。静岡から。道の駅流星会館なんて面白い名前じゃない。また見えねえ。怖え怖え。バイクのライトって怖い。しかも電気ついてない。このトンネル怖い怖い。誰か休んでる。首が開いたら分かんない。お、怖い怖い。見えない。シールド上げて見えない見えない。どうなってるこれ。こっちに道を作って崩れた。巨大岩だから多分これ持ってるんですよね、きっと。